はい、ロジパインが到着しました、パイナップルこうやって逆さにして入ってきます。お尻の方が甘いのでお尻の方から甘みがずっと下がっていくので、お家に置いとくときも逆さにしといた方が甘みが全体に行き渡ります。こんな感じ、沖縄でもそれほど、ない貴重なロジのパインです。表面が緑ですけれども、もうす、でに、追熟しており、農家の見立てで、こうやって収穫します。夏は冬みたいに黄色い状態だともう果熟しちゃいますので、夏のパインと冬のパインまたちょっと違った感じで、こういう緑、日光を防ぐようなためにも緑熟種というものでしょうかね、緑の状態でも完熟しているロジのパインです。